つ沸かす。沸かそうか。いるいる。150それちょうど半分やな、3分ぐらい。結構俺入れすぎちゃってい1い？ぐらい。それぐらいでいいよね。あ、ます。よし、いただきましょう。乾杯。こうやって入れるんやね、こうやって。ちょっといい。わ、すごっ。で、つけて、で、思いっきりやるとバーンってなるので、ゆっくりめに。あそこにかけてやった方がいいかもしれないな。やりにくくなる。それだと隙間ないってさ、足ここにやんこれ。あ、ごめん。キュンキュンキュンです。このフェザースティックちょっと作ろう。お前、俺持ってお前一人で夜用に。フェザースティック。あったけど。いや、ちょっと遅いかも。いいよ。これ入れるだけ？うん、そうそうそう。足でなんか挟んだりしよあったか。う。やばいでしょ。あったか。これ朝まで持つの？そうだよ。うわ、これは寝れるわ。やばいでしょ。めっちゃあったかい。すごいね。凍っとるな。なんですかこいつな。つくかな？
わお。そこについてもそこからちゃんと広がるかだがあれだな。調子悪いな。何してる？見たことない。何？ちょっと組みすぎたかな。見ていてない。まあでもこんだけあれば燃えるわ。あれぐらい。見たいね。もう使える。使おう。あれ使えばいいや。いいじゃん。よし。まあしばらくこれで。あんまりないからまだ。まだマシ。うえ。うわ。はい。お疲れ様です。乾杯。乾杯。肉汁の。まあ。やっとるかな。ガスでいこう。やってないよ。お前、ちげえよ。ここやろ数。それもちろん。よし。これメリーの会ちゃんと店舗に煙移ってるもんね。煙入れとる。入れます。で危ないのに。あ、麺ほぐれてきた。もういいんじゃない？ええ。炭入ってんだけど俺。いただきます。ブロックどこ？あれブロックなくなった。ブロックない。あるよ。うまっ。これで。誰も近づけんも燃えるまで。マジやだ。やだ。さはい。できた？もういいな。もういいよ。寒いなぁ。うん。本当だって。いいかもしれない。燃えろよ、炎よ燃えろ。